1年ぶりの天秤屋。去年の7月24日に来てる。そうっす。すごい。こんな偶然が。失礼します。刺身定食の小鉢ですね。すごい。海鮮丼になりますね。こっちがオーバーですか？そうですね。こちらがオーバーですね。美味しいですね。美味しい。うまそう。